数百年もの間、誰もが信じて疑わなかった宇宙への旅立ちを未だ経験していなかった。人々は羽ばたき方を知らなかったのではない、行く当てを知らなかったのである。人々は宇宙に果てしなき深淵へと思いを募らせていた。2455年5月、一つの奇跡が訪れた。21世紀に行われた世紀単位銀河探査計画の探査機から植民が可能な惑星のデータが送られてきたので、オムニと名付けられたこの星は400年前の人々からの尊い遺産であった。人々は狂気し、こぞってこの惑星への植民を望んだ。地球政府はこれに応え、今後200年で50億の人々を植民させる野心的なオムニ移民計画を発表。心ある人はこれを非民であると批判したが、60光年の彼方、人類最高の技術をもって160年の距離はそう呼ぶにふさわしいものである。第一次移民の責務は想像を絶するものである。未知の世界で彼らを待ち受ける些細なアクシデントの一つ一つが、この計画を亡き者にする可能性を秘めており、彼らがオムニに降り立った時、すでに大半の移民船が地球を旅立っているのである。50億の人々の運命を背にし、開拓者たちはこの厳しい試練の日々を戦い続けた。入植20年目、初期の移民の文字通り命を削る努力の末に、ついにオムニの開発は当初の予測を超え、人類が初めて試みた宇宙植民計画は成功への道を歩み出した。その緑の大地はまさにそれを切り開いた彼ら自身の戦いの成果であった。一方、この記念すべき日を遡ること180年、第一次移民出発後80年目、地球においてもう一つの奇跡が起きようとしていた。地球政府の主催する研究機関が亜高速恒星間工法の基礎理論を発表したのである。この日を境に、地球の人々にとってオムニは160年の彼方の別世界ではなく、唯一人類が所有する天体となったのである。今はまだ想像の彼方の星だが、遠くない将来そこは自由に行き来できる新しい世界となるのである。そして移民開始83年目、地球を旅立つ移民船には15人の全権委任大使と100万の兵が乗り組んだ。移民開始から243年目、オムニ入植から83年目、その日到着した新参の入植者たちはオムニを地球政府の管理下に置く旨を宣言し、オムニの大地との戦いを乗り越えた人々はこれを拒否した。
オムニで始まった戦いは、かつて人類が経験したどのような戦いとも様相を異にした。すでに30億の人口を抱えるオムニの間に合わせの軍隊と、地球から送られてきた100万の精鋭、地球軍は地球から送られてくる無人の補給を背景にした物量と戦力でオムニ軍を圧倒した。これに対しオムニ独立軍は、オムニの環境に最も適した形態の兵器として惑星開発用パワーローダーを使用し、機動力を生かしたゲリラ戦を展開。攻撃力の貧弱な地球軍は、地球製の兵器をオムニの環境で強引に運用し、その能力を生かしきれず、戦いは互いに決め手を欠いたまま3年目を迎えた。この戦いで地球軍が最も警戒したのは、独立軍のパワーローダーであった。当初惑星開発用ローダーを流用していたオムニ独立軍は、やがて専用設計の装甲機動歩兵を開発。第三世代の設計完了とともに、これを専門に扱う特務大隊を編成した。山岳、密林での局地戦を行う第一機動特務中隊、市街、要塞など攻略戦を行う第二機動特務中隊、そして緊急展開を担当する第三機動特務中隊。このうち女性隊員のみで構成する第三機動特務中隊は、ドールズと呼ばれ、特務大隊中異色を放っている。